入るということが決まればですね、日本の軍事産業も参加できるんじゃないか。これは先ほど片桐さんが非常に鋭く指摘したように何のことはない、日本の軍事産業をアメリカの軍事産業の下請けにしたいということなんですね。そういうことをすでにもはやアメリカはそれぞれの部署にですね圧力をかけているんじゃないか。だけれど皆さんここら辺でね考えなくちゃいけないのは、武器を輸出したりですね武器を作ったりするのはそんなの他の国から言われてやることじゃありませんよね。日本の安全保障根本的に今いろいろ例をぐちゃぐちゃ挙げましたけれど、こんなのどうだっていいことでありまして、私たちが考えなくちゃいけない自分たちの安全保障を安全自分たちで守ろうよ。それから武器はですね自分たちの武器は自分たちで作ったらいいじゃないか。そういうふうな覚悟さえあればですねTPP の安全保障と関わるって議論はですね全て消し飛んでしまうんです。はい、どうもありがとうございます。それにつけてもなんか今お話伺っててですね、明確にこう TPP の問題分かるのと今日本のマスメディア産経新聞含めて全部ですね賛成なんですよね。これからまあ民主党もちろんそうですけれども財界もそう、マスメディアもそう、これ一体さっきも言ったように本当は分かっててやってるのか、分からないバカばっかりだとか、両方だって噂もあるんですけれども、ちょっと本当にね疑問に思いますね。これだけ明快な論理がねこう語られているにもかかわらず、マスメディアは全部テレビも新聞もこんな感じなんですけど、その先頭だっていただいております。中野さんあの多分西部先生がおっしゃった通り、これはねあれですよ、負け戦ですよね。でもうあの多勢に無勢で全マスコミが右から左から賛成して、テレビも新聞も大手がですよ、あので財界が賛成して政府が賛成してアメリカがバックに入れるもので、いまだかつてこれを覆したっていうのは私は記憶にないですよ。で私は単なる助教なんでですね、先頭に立てって言われたってお前が立てよって、もっと偉い先生いっぱいいるんだから なんで俺がやんなきゃいけないんだって、ね、別に好きでやってんだからいいんだけどそう思うわけですよ。で分かります、あの難しい、いろいろ複雑なところもありますし、その東谷さんやその片桐さんとかみたいにですね、あの、詳しく知れば知るほどやばい。で確かに一般の方はそこまでそれは調べないので、報道されなければ分かんないような感じもするんですけれども、2つ言いたくて、1つは西部先生がおっしゃったコモンセンスの問題なんですよ。このコモンセンスで考えると、例えば今東谷さんがおっしゃった国防の問題と TPP の問題が関係ないって、なんで分からないのか不思議なんですよね。だってですよ、あのいや日米同盟、日米軍事同盟が仮に大事なのとしましょう。でだけどそのじゃあ TPP に参加をあの日本人が見送ったとしたら、じゃあ日米軍事同盟に支障をきたしたり解消されるか、それはされないと思うんですよね。それはどう考えたって日米軍事同盟が仮に重要なのならば、これはアメリカにとってアメリカの軍事戦略上、極東軍事戦略上固有の意義があるからやってるわけであって、 TPP のためとかなんかそういうためじゃなくやってるんですね。でどうしてそう思うか、そこのコモンセンスで簡単で、例えば自分がその一国の指導者、アメリカの大統領なり政府高官なりになってですよ、その自国の軍隊兵士にですね、あの農業市場とか法律市場をあの日本の法律市場とか食い物にしたいので、お前命かけて外国なんだけど日本守ってやってくんないか、こんなこと説得できるわけないじゃないですか。これは兵士、軍人は、いや私も軍隊なんか戦争なんか行ったことないから知らないけども、でもコモンセンスで考えればですよ、命かけて戦うっていうことなわけですよ。そうだとすると、自分の祖国防衛とか祖国に対する 愛国心や忠誠心が強烈にないと、命かけて戦争なんか行けるわけないわけですよ。その
そういう軍隊を持ってるのに対してですね、その農業市場を食い物にしたいからちょっと外国を守ってくれっていうのはね、それは一国の指導者は絶対言わない、言うはずがないですよ。だからアメリカは日本にはブラフかけてくるかもしれませんけども、大っぴらにはそれはね言わないですよ。そんなことをアメリカのその軍隊とか兵士とか国民がですよ、その知ったら怒りますからね。でなんでそんなことがわからないのか、これはやっぱりそのコモンセンスが相当傷んでるんじゃないかっていうのが一つあるし、もうその軍事に関してもう一つ加えると、仮にね、例えば冷戦から20年も経ちましたから、僕もそう思うんだけども、もう日米軍事同盟の固有の意義っていうのは相当低下していて、アメリカももう力落ちて余裕がないので、日本を守る気なんか多分ないと思いますよ。そうするとですよ、日本、アメリカが日本を守る気がないんだったら、今度は逆に TPP に入ったって守らないですよ、そんなものは。だからどう考えたって、僕なんてその片桐先生とか東先生みたいにそれ知らないですよ。だけど、まあ、僕のコモンセンスも時々人から疑われるけども何がおかしい笑うとこじゃないんだけど、やっぱりそう考えると、分かるはずなんですけど、それが分からないっていうのはまずいかれていると。だからもう一つ、今度は経済について引きつけて言いますと、これもその農業だけの問題じゃないっていうのが、東谷先生、三橋先生、僕の持論なんですけれども、これもなんかね、コモンセンスっていうか、やっぱり議論の仕方が気に入らないんですよ。つまりですね、仮にこれが農業の問題だけじゃないんですが、農業の問題だけだったとしてもですよ、農業がこの自由化によって競争激化で大変になるわけですよね。で、一つには多分農業の関係で、それは効率性が良くなるところもあるかもしれない、生き残るところも。でもやっぱり効率性が悪いところは淘汰されるわけですよね。そうすると農業関係で失業者が出ます。それから安い食料が入ってくるので、例えば牛丼が安くなるので、外食産業が激烈な価格競争に入ってデフレを悪化させる。その過程で、失業者が出ると。タクシー業界が規制緩和した後、タクシーの皆さん大変なことになっちゃいましたよね。あれと同じようにワーキングコア状態になるわけですよ。で、失業者が増えればそれが労働市場に流れ込んで、労働者の供給過剰がもっとひどくなるので、我々の実質賃金が下がるわけですね。だから国民全体が不幸になるんですよ。だからもう一つあるのは、今度は移民の問題ですよね。労働の自由化もこの PPP に入っていると、外国からの人の移動ですね、あるんですけれども、そのことを考えると、これはまたデフレを悪化させるわけですよ。 TPP に入っている国には先進国と言われる国、あるいはその低地域労働じゃない国もありますが、オーストラリア、ニュージーランド、アメリカ、シンガポール、全部移民国家でしょ、関係ないわけですよ。でそれ以外の国は低賃金労働を輸出したい国で、これに日本が入ると、日本はデフレでかつ高賃金労働の国だから、日本だけがやばいんですね。だからもう日本って囲まれてるんですよね。 TPP に入っちゃうと完全に囲まれるんですよ。そんなことがなんでわからないのか、現に TPP 第三世の財界のヘッドは移民移民って言ってるじゃないですか、最近も言ってるわけですよ。ここから何がわかるかっていうと、日本人全体が賃金が下がるっていうことなんですけれども、気に入らないのは、その日本人一般、とりわけですね、製造業とか輸出企業に勤めている労働者、この人たちって単純に言えばですよ、農業を犠牲にしたら輸出が伸びるかもしれないと思ってるわけでしょ。つまり人が苦しんで、人が痛みを伴って、それで自分が楽になるかもしれないってこう思ってるわけですよね。これ雇用に構造改革とかずっとその路線なわけですよ。郵政が悪い、官僚が悪い、自民党が悪い、結局どっかでもおいしいするをしてる、そこがいけないんだ、そこを叩けば、効率性が良くなってって、ずっとその議論をやって叩き続けたわけですよ。その間ずっとこの日本人って、誰かがおいしい汁を捨てるかもしれないけど、そいつらが叩かれて犠牲になればみんなが楽になるかもしれない。そこで失業者が出ても、それは努力、企業努力が足りなかったんだ、効率性が悪いから淘汰されて当然なんだ、非効率なやつらはおかしいんだ、足を引っ張ってるだけなんだからって、こうやってきたわけですよ。でもそういうのはまず道徳の問題として不道徳なんですけど、それ以前にですね、そんなことやってると必ず報いが来るわけですよ。つまりデフレ、
今言ったのと同じで、農業を叩いて必ず輸出がよ伸びて自分たちは楽になるかもしれないから TPP に賛成しておこうって算段している製造業輸出企業の労働者はデフレに巻き込まれ、次に TPP で移民やられて自分たちが失業するんですよ。で賃金も上がらないんですよ。だから人を潰して自分が楽になろうとしたら報いが必ず来るんですよ。ざまみろと。つまりここはコモンセンスの問題で、余計なこと考えなくても人をね、人が苦労してで潰れちゃったら自分が楽になるって考えちゃいかんって、なんか僕はお袋にはそう習ったことあるんですけど、なんでそんなことも分かんないのかと。それからもっと極論を言えばですよ、なんでたかだか非効率だっていうぐらいで路頭に迷わなきゃいけないんだよと。おかしいだろ。だって皆さんもどうかもしれないし、僕の近所だって僕の親戚だってそれは働いてますよ。だけどデフレでいろいろあるし、それは能力の問題だってあるから、一生懸命働いたって効率性なんか上がんないですよ。非効率だけれども真面目に働いて家族養って、小山を養って貯金してるんでしょ。なんでそれが路頭に迷わなきゃいけないんだよ。もうこの10年20年そういう論理でね、誰かを叩き続けてきたんだぜ。おかしいじゃないかと。これ以上喋るとまたトランス状態になるので、この辺でやります。はい、ありがとうございます。今のは共同前の討論でも出ましたけれども、デフレを克服できるみたいな幻想もね、やっぱり振りまいてるの今、中野さんからもそんなものは嘘だというね、ますます深刻化させるという指摘をいただきました。三橋さん、続いてよろしくお願いします。 TPP でデフレを克服ってものすごい理論で、なぜかというとTPP って自由貿易の促進ですよね。これね、言葉はいいでしょ、美しい、自由に貿易するっていいけど、自由貿易というのはこれは全体、参加した全体の生産量を増やす政策なんですよ。物をたくさん作れますよということなんで、なんで物余りの日本が TPP に参加して物が増えました、デフレ克服できるわけないだろ、真逆だろ。だから誰が分かると思うんだけど、すごい理論だなと思います。まあ、当然ですね、これね、 TPP っていうのはいいです、自由貿易もそうだけど、物が足りない、物価が上がってくる、なかなか供給できない、で物不足でみんな困ってるっていうところで、TPP なり自由貿易やれば全体の生産高が上がって、お互いに輸出し合って、それでみんなたくさん消費できて幸せですねってことだけど、別に私たちそれで悩んでないでしょ、明らかに真逆でしょうと。物余りで、そして賃金が下がってって、そして作っても余ってるから、どんどん価格下がってるところにますます供給を増やしてどうするんだと、よくわからない。でこれですね、実はその家電メーカーの悩みも農家の悩みも別に TPP なんか関係なく解決できるんですよ。具体的に言えば、要はデフレ克服すればいいんですよね。でさっき日本の家電メーカーが韓国企業にアメリカで勝てない、まあ、円高だから。で円高ってなんでか、これ今日本はデフレかつ円高じゃないですよ。デフレだから円高なんですからね。だからデフレ回復すれば円安になるでしょう。でそもそも家電メーカーにしろ、自動車市場の自動車メーカーにしろ、なんでアメリカばっかり見てんの、日本がデフレだからでしょ。同じ製品売っても価格下がっていく、これたまらん。だから海外ばっかり見てるわけですよ。ちょっとね、民主党の人たち、あるいは TPP 推進している人たち、全く数字見てないなっていうのがよくわかるんですが、例えば日本が大々的に公共投資して、そして減税もして、日銀が金融緩和をもっと拡大してと、そしてデフレを克服しました。国内経済発展していきます、成長していきます、皆さんの給料上がっていきます。給料上がると物買いますよね、物買いますよと。そしたら家電メーカーだって自動車メーカーだってアメリカ市場なんか見る必要ないでしょ。その上に円安になるんだから、アメリカでだって韓国と戦えるでしょ。ついでに言うと、今財政問題がクローズアップされてるのってデフレだからなんで、デフレの中で借金の実質的な価値が上がっていっちゃうんですね。どうかデフレを克服すれば、国の借金言ってるけど、どうせ誰もその気にしなくなりますよと。つまりデフレを克服する真っ当な政策を打つだけで、まず円高を解消できる、円安になる、
国内市場の成長が始まる、財政健全化できる、一石三鳥でしょう。何が問題なのと言いたいんだけど、問題だ問題だって言ってるわけですよ。で、挙げ句の果てに TPP